48アイランド。たくさんの島で成り立っている沖縄。綺麗な海、色鮮やかな花、好きな音楽や好きなものだけに囲まれた自分だけの島を楽しんでみませんか。48アイランド、ランドスケープデザイン作造がお送りします。お元気でしたか。白間ひかりです。8月も中旬、今日が夏休みの最後という方も多いのかな。この沖縄にもきっとたくさんの旅行客が来られたのでしょうね。沖縄といえば、まず最初に思い浮かぶのは青い空と青い海。遊びに来た方は思い通りの海と空の色を見れたでしょうか。今日は沖縄の空と海の色、青という色についてお話ししたいと思います。最初にお届けするのはジェイソン・ムラーズ、 I'm yours。 48 アイランド。日本全国、夏の景色でいっぱい。海の色や空の色、その色に重なるように白い雲とか木々の緑色とか、私たちの目を楽しませてくれます。沖縄といえば青い海、青い空、これが代名詞になっていますよね。ケラマブルーとか宮古ブルーとか、そういった青の表現も当たり前のように使われています。青色、一言で表現することはできますが、実際私たちが見るその色は限りない種類があり、ある場合は言葉では表現できない場合もあります。そこで海の色や空の色を表現する言葉を少し集めてみました。瑠璃色、エメラルドグリーン、ターコイズブルー、コバルトブルー、藍染めなどで表現される藍色、インディゴブルー、たくさんたくさん出てきます。青色は色の三原色の基本色の一つです。もう一つの原色、黄色と混じり合うときに、その色は無限大になっていきます。自然界の色は、この色の三原色に加えて、光の三原色も関係してきます。空や海などの色は、どちらかというと、こちらの影響の方が強いのかもしれません。光の三原色では、黄色に変わってグリーンが原色になります。レッド、グリーン、ブルー、この3色で無限の色を作っていきます。テレビなどのモニターはこの3色をそれぞれ256段階の強さに分けて、それぞれの配分を決めて配色されるようです。私たちの見ている海の色は、そういうものが複雑に絡み合って楽しませてくれているんでしょうね。では、青にちなんでこの曲をお聴きください。48 アイランド。どうして沖縄の海は青いのか。
エメラルドグリーンなのか、皆さんは知っていますか？空から降り注いでくる光は、海面に到達するとどうしてもその光の力は弱くなってしまいます。最初に弱ってしまうのはレッド、そしてグリーン、最後がブルーになります。つまりブルーが一番水の中に深く潜り込むということになります。沖縄の海水は透き通る綺麗さで、この青色の光が奥深くまで届いて青くなるみたいです。地形上、浅瀬が多い沖縄はグリーンの光が地下エアをなくす前に海底に届くようによってグリーンの力を発揮し、青と混じり合って浅い部分はエメラルドグリーンになるようです。地形上、浅瀬が多い沖縄はグリーンの光が地下エアをなくす前に海底に届くことによってグリーンの力を発揮し、青と混じり合って浅い部分はエメラルドグリーンになるようです。もちろん光の力だけではなく、そこのサンゴや砂の白さもそれを引き立てる役目になっています。水のきれいさ、サンゴをベースにした白い砂、そして太陽の力強い光、それぞれが重なり合って沖縄の色を作り出しているのですね。エメラルドグリーンの海の水を手ですくっても透明で、何かのボトルに詰めてみても透明で、でも見渡すとグリーンとブルーの中間の海で、ずっとこのままでいてほしいですね。空や海だけでなく、植物の世界の中にも青色は存在します。朝顔の青なんて私は大好きです。でも不思議なことに、花の王様バラには不思議と青いものがないんですって。皆さん知っていましたか？青い色素を持つ原種のバラは存在せず、どんなに改良しても青い、そうブルーのバラの花を作るのは不可能とされてきました。赤いバラから赤い色素を抜いてみたりと、多くの人がブルーローズを作ろうと挑戦しているみたい。いくらか出来上がっているようですが、まだまだ綺麗な青にはほど遠い、研究中みたいです。いつの日か沖縄の空のようなバラが出来上がるのでしょうか。楽しみですね。そう、バラだけでなくチューリップも同じみたいですよ。青い花なんてたくさんあるのに、バラとチューリップにはないし、作ることもできない。なんだか不思議ですね。もし明日もお休みでしたら、少しカメラを持ち出して青にこだわって写真を撮ってみる、そんな過ごし方も素敵かもしれないですね。綺麗な青の空や海の写真が撮れたら、ぜひこちらに送ってくださいね。今日最後の曲はポール・アブロ、 To the Moon。 作造はお庭の設計をしている会社です。 FM 那覇 78.0MHz、 リスラジ、 YouTube、 ポッドキャスティングでこの番組をお聞きになっている方も、今回のテーマに関係した情報を作造のウェブサイトにアップしていますので、 www.sakuzo.com をぜひご覧ください。またこの番組の感想がありましたら、メールアドレス、数字で 780@fmnaha.jp、 FM 那覇までお便りお待ちしております。
48 アイランド。今日お届けしたナンバーはジェイソン・ムラーズ I'm Yours、 高中正義ブルーラグーン、アンジェラ・モイラ Nothing Lasts、 ナッティ July、 ポール・アブロ To the Moon でした。それでは素敵な日曜日をお過ごしください。ナビゲーターは城間ひかりでした。